そんなアリスはバラの花、イカれた男に打ち殺されて、真っ赤な花を一輪咲かせ、みんなにめでられ枯れてゆく。三番目アリスは幼い子、綺麗な姿で不思議と国、いろんな人を惑わせて、おかしな国を作り上げた。そんなアリスは国のちょこいびつな夢に飛びつかれて、口にくかなかにおびえながら国を頂点に君臨する。森の道をたどったり、ただぼけとしたでお茶会、お城からの招待状は、ハッとのトランプ。四番目アリスは双子の子、好奇心から不思議の国、いろんな扉をくぐり抜けて、つい先やってきたばかり。気の強い姉だかしこい弟、二人の夢は覚めないまま、不思議の国をさまよった。